皆さんこんにちは。多分最終回で救うものを倒す旅の続きやっていきます。まあその前にサブイベやるんですけどね。あれ館長久しぶりっすね。あ、館長。その家、息災のようだな。すね。そこにいるのは。あ、俺うわぁ、本物っすね。コルニアさんのファンっす。よろしくっす。これはなんすかこれ。どういう心境の視線っすかコルニアさん。何この気まずい感じは。チラ。どうしたのコルニアー。私の顔じっと見て、そんなに私のこと好きなの？私も大好き。うへへ。浮気も。いい距離感。君とは仲良くできそう。よろしくねその家。厄介なファンかまともなファンか調べた感じ？まあ、よろしくっす。時に館長、ちょっと聞きたいことがあります。なんだ？優秀な教官とかお知り合いにいないっすか？人員不足か。すね。図書館の人員自体は公募にかけてなんとか増やしたんすけど、新人たちに教えるための教育役が全然足りてないっす。本来教育チームの3班が先のマクツカでかなりの怪我人が出てて、2班の教育のサポートに回っている状態っす。後ろも前もしっかり。 1班のマクとも教育はできるんすけど、さすがにエリート部隊を実動から下ろすわけにはいかないっす。4班はまああれなんで。名前忘れたけど頭の金の人だったよね。了解した。ロズレットにも話を通じて人員を借りれるかどうか聞いて。どうしたんすか？いや、その教育係にぴったりな浮いてる人員がいるなぁと思って、もしよかったら貸してあげてもいいよ。もしかしてロココか？マジっすか？猫の手も借りたい状態なんで普通に嬉しいっすけど、いいんすか？猫の手よりはかなり硬い手になると思うけど、それでもいいなら。硬い？いや、なんでもいいっす。ありがたく借り受けたいっすね。よろしくお願いするっす。オッケー、じゃあ、ロココに会いに行こう。やっぱロココか。なるほどね。じゃコルケンに向かいましょ。コルニャ様、お帰りなさい。ただいまロココ。早速で悪いんだけど、ちょっと改良するよ。改良？軍の教育係を受けるからね。ちょっとやそっとのことじゃ壊れないようにしないと。今の状態でも十分強かった気がするんだけど。もともとは私の家事を手伝ってもらうだけのロボだし、戦闘用に作り変えてあげないとね。あの強さで家事ロボってどういうことなの？戦闘用じゃなくてもあの強さなんだ。すごい。よーし、ちゃちゃっとやっちゃうよ、ロココ。はい、コルニャ様。よし。ってことで、出来上がったロココがこちらになります。こちら備え付けになっております。はっきゃーい。体感数秒ぐらいしか経ってない。イラルだー、その可愛いお口を縫い合わせるよ。本当は1日ぐらいここにいたんだからね。そういうもんだから黙っててね。改良お疲れ様ですコルニアさん。とはいえ、戦闘の調整は実際に戦闘しないといけない。そこら辺のモンスターと何回か戦ってデータを取ってもいいけど。せっかくだから勇者様ご一行と戦って上質なデータでもいただこっか。よし、やっちゃえロココ。証拠物件として押収するから。ちょっとコルニア、あなた私を攻撃することが癖になっちゃってないですか？癖で攻撃されるとか嬉しくねあ、確かに。まあいっか、なら耐えられるよね。やっちゃえロココ。了解です、ご主人様。ロココ会が出現。まさかロココと再戦するとは。そうこのサブイベはラスボス撃破後に撮影したものです。多分コルニアと和解した後に発生すると思うのですが、録画時は今後の展開が気になりすぎて本編優先しちゃいました。というかサブイベ発生に気づいてなかったです。そんなわけで今撮ってるわけです。でロココ回戦ですがただのロココ戦では毒でゴリをしたけど、まさかの毒効かない感じですかね？毒効かないとかどうやって倒せばいいんだ？いきなり3人死にかけなんですけど、しかもチェロさん以外スタンしてるし。もう1回だけ毒効くか試すか。毒爆弾を投げるよ。やっぱ毒無効ですね。ロココの弱点なんだっけな。ナは体力無視の域だから底火で攻撃して、ロココはロボだしチェロさんはエレキストッパーグリスは全体回復で、イラルダは安定の先見の構えで。ファイト。エレキストッパー。動かないで動かないで。そっか回復しちゃうから底火の火力もクソ雑魚か。こりゃいこ。けど残属性に耐性がないってことはナで攻めることも可能ってわけか。じゃあナは英断チェロさんは猫騙し。グリスは全体バフの戦闘準備イラルダは適当に攻撃でいいや。さりげなく全属性耐性つけていぐいっすね。よっしゃ
それじゃ攻めていきますか。エーナはエーデン将来チェロさんは星屑の奇跡。グリスはレジザンイラルダはおとりになってるから見切りでもしとくか。星屑の奇跡。あ、弱点だ属性か。マゲン、エーデン将来。会心出て約2万ダメ出てるし。もう一度やりたいぜ。これもうもっかいエーデン将来ぶち込めば勝てるでしょ。また会心出してるこの勇者。あ、コルニャ様、調子はいかがですか？ちゃんとご飯は食べていますか？結局コルニアの好物は分からずじまいか。食べてるよ。ありがとねロココ。腹の中。いや、ロココさん本当に優秀っすね。新人たちの面倒見も良いし、大人気っすよ。これは報酬っす。ロココさんは4パンがメンテナンスをしながら当分の間はここで働いてもらいますっす。すぐ会えるんだろうけどロココはコルニアに会えなくて寂しくないのかな。ロココの内臓授乳種とエーナ信頼度100達成しましたよ。あ、信頼度とかの文章は後でまとめて紹介します。とりあえず今は本編に戻ります。さて時は戻りましてファイナと会話し終わったところです。ここは座標だとは思うんだけど、こんなに物静かな場所なの？ここ。全然反応がないですね。待ちくたびれた。貴様らに残された選択肢はないというのに、何をそんなに迷うものがあるんだ。いきなり現れたなこいつ。あなたは、クローバー、お前たちが探している最後のピースだ。余計なことをしてくれたな。先ほど起きたが、お前たちがしていたことは全て把握した。すべて、というのは？全ては全てだ。私がこの世界のつながりを管理しているんだぞ。お前たちを観測し続けることぐらいは造作もない。ってことはスケベなことをしてた時も覗いてたの？神様かなんかなの？それに近いかもな。まあ、まだ間に合う。何が？人柱の再補充か？お前たちがダイヤとステード、今は魔王と呼ばれてるんだったな。あいつらを壊したせいで柱の継承ができなくなった。柱の継承を再定義させてもらおう。さっさとその体を貸せ。コルニア、お前たちを世界の柱として殺してやる。ここなぜか無言タイムになってました。すみません。私たちの旅を観測してなお、その回答を出すのですか？お前たちの意思を考えてやる必要あるか？ないです。そうなんだ。いいか。救う者を倒そうなんてバカなことは考えるだけ無駄だ。あれは私たちが文字通り命をかけて世界から分離したんだ。役割を思い出せ、臆病者どもめ。お前たちたった2人が死ぬだけでこの世界はあと150年ほどは延命できる。貴様たちの言い訳じみた思いの盾など。150年延命してどうにかなるんですかね？言い訳しているのはあなたですよねクローバーさん。その減らず口は閉じても良さそうだな。今すぐ言葉を紡げないようにしてやってもいいんだが。いいえ、閉じませんよクローバーさん。あなたが私たちがしようとしてることの正当性に分かっていますよね。救う者は隔離されているだけで今もこの世界の魔素を食らい続けています。隔離だけではうまくいかないと分かっている。たとえ、同じ方法で救う者を隔離しても、救う者はもう方法を覚えました。次が150年も延命なんてできるかは分かりません。確実に力を蓄えてるからなおさらにね。先代の勇者様が完璧な隔離をしてくれていれば問題はなかったんだけどね。どんな気持ちや？嫌味の時間は終わりか？お前たちこそ分かっているだろう。私たちが構築した世界システムを使えば、少なくとも少しの間はこの世界を守ることができる。わざわざこの世界と第三世界をつなげて討伐なんてバカげたリスクを取らなくても、ほんの2人、少なくとも他の仲間たちの寿命ぐらいは守れるんだ。まあ確かに150年生きてる人間はいないだろうけど。いいえ、それだけではダメです。それでは私とコルニアが壊れた時に、また、私たちのような2人の犠牲者が生まれてしまいます。本気で言ってるのか？定期的なたった2人の犠牲でこれからの世は。たった2人の犠牲者も出ない方法があります。私たちが、救う者を倒します。私たちですら倒せなかったものを言っておくが、お前たちが束になろうと私に勝てることは万に一つも起こらない。ああ、そういえばいたな、イス。救う者の残りかすか。私が研究した中でも生命活動をしている救う者のかけらというのは初めての事例だが、そんな小手先程度の技術で倒せるようなやつじゃない。ハトは、私たちが一番よく知ってるんだ。試してみないとわからないだろう。やってみなければわかりません。クローバーさん、第三世界への道をつなげてください。やってみろ。一つ教えてやる。私を殺せば第三世界への道は開かれるぞ。
私は不死だからな。どんなものでも劣化はするが、私自身を第三世界への入り口として残しておけば、私が生き返ればその扉は閉じる。不死だからこそできる荒技だなおい。私はお前たちの主張を受け入れることはできない。わかりやすく殺し合いにすればいいじゃないか。わかりましたクローバーさん。私はあなたを殺して、次に進みます。Next door。かかってこいひよっこども。仙台勇者の力を解くと味わえ。クローバーが出現。まさか仙台勇者と戦う羽目になるとは。なんか今までに見たことないバフついてるんですけど。やめてください。まあでも攻撃してみないことにはわからんからいつも通り行きましょ。あ、こいつ初手なめプしやがった。本気出すと相手にならないから手加減でもしてんのか。なんやねんそのタイてかイラルダの攻撃もチェロさんのデバフも通らなかったな。物理防御カチカチパターンか。毒爆弾を投げるよ。毒は通る感じか、いいね。マジで物理通らないな。魔法で攻める感じ。そうなると現状のスキル構成の場合グリスだけが頼りなんだけど。はい、用意スタート。バフ展開してきたか。手加減タイムは終了か。イラルダの攻撃が通るようになってる。なんで？あの星マークバフは無敵だったとか。でクローバーの弱点は残属性ですね。魔王戦のままのスキル構成なので一旦やり直すか。というわけで再挑戦です。エーナとイラルダはアタッカー、シェログリスはデバフとかサポートですね。で最初の2ターンぐらいクローバーは無敵だろうしバフかけ優先します。エーナは英断デバフ、シェロさんは状況分析で素早さで1番にする。グリスは高速展開イラルダは挑発でエーナを攻撃しやすくします。変な兆候。状況分析。ちょっと早くして。エーナは体の幻突、デバフは通るのでシェロさんは毒爆弾。グリスは戦闘準備で全体にバフ、イラルダは刹那の見切りでできるだけ被弾を抑えます。毒爆弾を投げるよ。あと必要なのはさっきと同じならクローバーの無敵化は解除されると思うので攻撃します。コアシューティング。はい、用意スタート。これはどのぐらい痛いんだ？一番感じるのはバフついてるとはいえエーナのスキル普通に強いな。エーナはグリスになんとなく栄称を付与。狙われやすいイラルダになぜ付与しないのかは編集時の私にもわかりません。シェロさんは回復弾でエーナを回復。グリスは保護術式でエーナの防御をアップ。イラルダはバックブーストでクローバーの魔法を下げます。エーナに回復弾を打つよ。外しちゃった。どんな風にしてるよ。バックブースト当てたのに魔法下がらないってどういうことなの？この人のバフは消せないとかそういう感じ？猫だまし。いや普通にバフ消せてますやん。攻撃は当たったけど魔法下げる効果は当たらなかったとかですかね？魔元、エーデン将来。つっぴょ、エーナの将来で体力5割くらい削ってるし。これもう将来当てれば倒せるでしょ。このタイミングで沈黙ですか？ここは守り優先して次のターンに攻撃しましょ。飲み込んでください。これでエーナに攻撃してもらって終わらせますか。魔元、エーデン将来。将来は使うたびに魔効下がるからバフかけ直さないと火力下がっちゃうのよね。2回目で意外と勝てるもんなんだな。勝負ありですクローバーさん。あなたの考えもわかります。でも私たちは前に進みたいんです。世界のために、あなたは仲間と自分の身を犠牲にしました。でも、私は、あなたにも救われてほしいんです。だから、くくく。お前は一つ勘違いをしているらしいな。何がですか？私はこの世界を守るためにお前たちを殺したかったわけじゃないってことだよ。ただ単に戦闘したかっただけとか？どういうこと？私は、もうこの世界なんかどうでもいいんだ。ハートは化け物になってしまったし、ダイヤとスペードは世界システムのために私が殺した。ハートのために守った世界はハートが壊し、ダイヤとスペードのために隔離しようとした世界システムは2人の死によって完成した。私はな、これ以上あの3人とのつながりを失いたくないんだ。お前たちがハートを倒そうとすることを許すわけがないだろう。ハートしか生きてないしね。悲しいかな。お前、自分で何を言ってるのか分かっているのか？ああ、分かっているとも。
私は私のためにこのシステムを維持したかった。私のためにこんな欠陥を持ったシステムの継続を主張しただけだ。このシステムが私の最後のつながりなんだ。最後の仲間を失いたくないためにか。クローバーさん。だからな、お前たちに殺されるわけにはいかない。もうお前に選択肢はない。悪いがここで一度死んでもらうからな。じゃあね。はあ、やはり人間というのは愚かなものだな。いいか、お前たちの言う通りにはならないし、私は私が守ってきたものを捨てるつもりもない。あれ BGM さん。私は私の意志で道を作る。第三世界とこの世界が繋がってぐちゃぐちゃになろうともはやあいつらのいないこの世界に未練などないからな。ダメだこの人自暴自棄でやりたい放題だわ。惰性はここで終わりだ。感謝する族所有者。私の抱えてきたものはこの場所できれいさっぱりぶち壊してやる。何を。これは滅びゆくお前たちへの選別だ。盛大に見届けるがいい。自爆したね。てっきりエイナたちを巻き込むかと思ってた。めんどくさいやつだったな。やっと眠ったか。まあそのうち生き返るし大丈夫でしょ。多分。あ、時空が歪んでますね。これがクローバーさんが言ってた道ですかね。らしいな。クローバーが生き返ったり第三世界から魔物が来る前にさっさと入ってしまおうか。あ、このタイミングでその家のサブイベ発生してたのか。ここか。第三世界行く前にスキーベ見ときましょ。本当に強かったですねクローバー。なんというか、デタラメな強さだったよね。最初は全然私たちの攻撃通じなかったし。なんであのチートバフ解いちゃったんだろうね。最初の強さが、クローバー本来の強さだと思うけどね。マジ3人でとはいえ世界を3つに分断できるようなやつだよ。僕たちのような世界の一つも救えない奴らじゃ本来相手にもならないよ。改めて思うけど世界分断って頭おかしい。けど、クローバーは手加減をしてくれた。彼女の真意はわからないけど、多分、彼女も信じてみたかったんじゃないかな。僕たちはクローバーに送り出されたんだと思っていいんじゃない？ねえ、エイナたちを本気で止めたいなら無敵状態でボコるだろうしね。はい。私たちはクローバーの意志も背負うことになったということです。また背負うものが増えちゃいましたね。嬉しそうだね、エイナ。みんなで同じものを背負うのが楽しいんだろうね。さてクローバーの思いを抱えつつ第三世界へ行ってみますか。失礼します。色が、ない？すげえ白くなった。正気まみれだと色すらなくなるのか。魔素供給ボットなどが出現。敵の名前の後にハテナマークついてるけど、過去に登場した敵の強化版か？テカレースがいるのは理解できるんだけど、なんでコルニアが作った供給ボットがここにいるんだ？もうわかんねえな。でかいなぁ。ダメージ量からして強化されてない？あ、でももらえる経験値量は増えてるかもね。いよいよ、ですね。第三世界で、救う者を倒す。あとはたったこれだけです。最後までお付き合いくださいね、フィスさん。フィスがいれば救う者が弱体化するらしいけど、その状態でどれくらい通用するのか不安だな。キマイラなどが出現。雑魚敵は今までに出てきたやつがランダムに出てくる感じですかね。キマイラくんはまだ強い雑魚敵枠だからあまり出てこないでほしいっすね。君も帰っていいよ。恐ろしいぐらい静かなところだね。第三世界。人いないし魔物しかいないしな。図書館の狭間世界と同じような雰囲気。こっちの方が不気味な感じが拭えないけど。あの図書館はそもそもイレギュラーな建築物だったからか。第三世界と同じような世界を作っていたな。そういえば、あっちはその場にいた人の意識が持ってかれる感じでしたね。世界の真理って意外と近くにヒントが落ちてたんだね。謎が多すぎて狭間の世界に関してまで調査が回ってなかったよ。調査したところで自分たちで真実にたどり着ける確率はかなり低いけど。世界融合の認識阻害もあるからな。そもそもエイナとコルニアがたどり着けてない真実だ。実質たどり着けないと言っているようなものだ。どういうことしたの？もう、悪かったね。たどり着けなくて。嫌味のつもりはなかったんだがな。僕もこの世界で自分が一番賢くて強いって思ってたよ。ままならないよね。上には上がいるもんだな。神に認められただけいいんじゃないか？
人柱としてでしょ？勘弁してよグリス。冗談もしてくれ。仮にコルニアたちが人柱になったら、150年の間にまた勇者的存在は出てくるのだろうか。それとも救う者が壁壊して世界を壊すのだろうか。どっちもクソ。なんかでっかい穴出てきた。これ入ったら戻れない感じ？お、開いてんじゃん。うわなんか触手の巣窟みたいな場所に出た。女性主人公のゲームだったら絶対スケベなことになってるわ。そしてこのロープは戻れるやつ？戻れるやつだね。よかった。なんか、色素戻ってきてない？最初の場所と比べると明らかに色が戻ってきてますわ。色がなくなるのはどういう原理なんだろ。エーナのレベルが上限に達したから経験値もらえませんよ。50レベルが最大か。念のために全員50レベルで挑みましょ。これは。何してるんですかグリス？そんな気持ちの悪い何かを見つめて。いや、この気持ちの悪い物質、肌触りは結構いいなと思ってな。正気のやべえ世界に生えてるものなんですがそれは。よく触る気になりますね。しかも弾力はあって保湿性も良さそうだ。生物ではないらしいから切り取ってもこの特性は消えないらしいし、分析するの早いっすね。ああ、何かの研究に使えそうってところですか？確かにこの第三世界では色々と使えそうなものが。抱き枕の素材に一つ持って帰るか、イラルダにも分けてあげようぜ。グリス、さすがに生理的、いや論理的。とにかく、さすがにまずいと思いますよ。だが睡眠の質のためには多少の犠牲も。枕カバーで見た目ごまかせばなんとかなりそう。わかりました。コルニアやファイナにも掛け合ってみますから、今ある素材で最高級の抱き枕作ってあげますから。だからそのブミブミを抱き枕として持ち帰るのはやめてください。その手のナイフを離してください。まあそこまで言うなら。よかった。グリスがそんなものを抱いて寝ているのを想像するだけで気持ち悪くなりそうです。でかいラルダみたいに抱き枕がないと寝れないわけじゃないし、別に作らなくていいのでは？色が完全に戻った？マソがある一定量あれば視界も元に戻るのかな？あ、そうだ。出現する雑魚敵はランダムかもとか言ってましたが、出る雑魚敵のパターン決まってました。左上から、エーナとフィスが出会った際に戦闘したマルマッシュ。特に思い入れがあるわけじゃないけどコアの効果が優秀なパットン。2匹とも序盤のエリアの島の森林とゲーテ遺跡で出現します。そして謎解きがあった妖精の森で出現するククシー。右に移りまして、イラルダと出会った場所の魔科学総合図書館で出現する機械兵。霧の洋館でサキュパに案内を任せたウスキリの墓で出現するアンデッド。次に左下に移りましてコルニアが作ったお手伝いロボロココに似ているマソ供給ボット。サキュパに案内させたら罠にはめられてフィストエイナがいやらしい感じになったウスキリの墓に出現するレース。右下に行きまして、ダイヤとスペードを倒した魔王城に出現するキマイラ。ロズレットの考えでエイナがマソタンクにされそうになった場所マソ研究所に出現する大型機械兵。この4パターンがランダムで引火するっぽいです。紹介してたらボス戦前まで来ました。BGM くんが消えて心臓の鼓動音になってて怖い。最終決戦ですよ進みますか？エスクーモのさんすっぱだかやんけ。一応モザイクつけとこ。あなたが、救うもの、ですね。ふふ、こんにちは、小さな旅人さん。こいつ直接脳内に。何これ、頭の中から声が、気持ち悪。私には声を出す機能が残ってないの。だからこうして直接送り込むことで会話をできるようにしたの。パーフェクトな手法だと思わない？思ってたより、意思疎通ができそうな生命体だな、救うものよ。意思疎通できずに襲ってくる感じだと思ってた。そうかもしれないわね。そうよ。こんな可愛い私を世界ごと隔離しちゃうなんて、クローバーも困った子だと思わない？ハートが狂わなければクローバーもまともだったんだろうな。救うもの、一応、聞きますけど。なーに？小さな勇者さん。食べることを、やめていただけませんか？やだよそんなの。食べることは私の存在意義。私は全部を自分のものにしたい。富も、名声も、マソも、力も、全部が私のものになったら。それはとっても素敵なことだと思うの。元世界の3分の1手に入れてるんだから満足してくださいよ。わかってるでしょ？もういいから。一応ですよ、一応。救うもの、私たちがこの場所に来た意味、わかっていますよね？私のことを殺しに来たんだよね。知ってるよ。私、頭がいいからね。いいよ。全部食べてあげる。あなたたちの殺意、意志、身体、その他全部。ああ、美味しそう。あなたは、自分のことすら食べてしまったんですね。
牙になるぐらいなら磁場を食べてしまおうって思って、実際悪くない味だったわ。私たちは、あなたを倒して元の世界に戻ります。いえ、戻します。あなたがどれだけ偉かった勇者であっただろうと、その自己愛を向ける先を考えるべきだったんです。間違ってしまったあなたにこの言葉を送ります。一度しか言いませんからね。私の最後のわがままの時間です。ここで終わりだ勇者ハート。救う者が出現。ついに救う者戦ですね。上の二人の顔ってダイヤとスペード？ダイヤは周りの武装とかでわかりやすいね。スペードは生えてる角がそっくり？だね。救う者が正気を繰り込んでる時に二人の力も食べたとかしたんですかね？お前に銃はないんだよ。初手バフに、自分からレジストダウンをつけるのか。2ターン目もまだバフでバフ付与優先しますか？かなり効きますよ。スタンか、エーナとグリスのバフキャンセルされちまった。テカレジダウンが永続でついてるけど、打属性を優先にスキル変えないとダメかな？とりあえずシェロさんの回復弾でエーナを回復させときましょ。回復弾を打つよ。そろそろ攻撃してみるか。とりあえず残属性のレジダウン特2を付与してエーナで行ってみましょ。イラルダは沈黙しちゃったんで自分でアイテムで直します。コアシューティング。一番感じるのはマゲン、エーデン将来。レジダウン付与しても耐性ありか。手すくうもののレジダウンの種類が変わってる。これあれか、一定ターンごとに弱点が変わるやつか？いただきます。わおすんごいダメージ。冗談はやめてくださいよ。全属性の耐性がガバガバになってますね。全員で攻撃して倒しきれってことなのかな。スキル変更してもう一度挑み直します。さてスクーモの戦2回目です。最初はバフかけします。レジストダウンつけてくれないと話にならないので。喋れんな。スクーさんがつけるレジストダウンの順番は同じっぽいね。ナイストエーナはイラルダに A 賞、シェロさんは毒爆弾。グリスは戦闘準備、イラルダは薄切りでスクーさんのバフを解除します。やべえスタン対策すんの忘れてた。バカにしてんのか？次は上半身の運動です。エーナとイラルダはこのターンでスタンが解けるので放置で、シェロさんは猫騙しで今度こそバフを剥がして、グリスに打属性攻撃を覚えさせてないのでストームで代用します。無理です。猫騙し。やっぱレジストダウンのついてない属性はクソ雑魚だわ。エーナはする必要のない魔力注入をして、シェロさんはアイテムでイラルダの沈黙を直して、グリスはエクトランスで攻撃準備しときましょ。イラルダは何もできないから防御でいいや。エーナは A 弾でバフつけてシェロさんは S ショットで攻撃。6ガジの私はまだ打属性が弱点だと勘違いしてます。グリスはストーム、イラルダは先見で回復しましょ。深呼吸。S ショット。約4500ダメージ、この調子で削っていきたいね。クソイラルダが落ちた。蘇生させないと。まだ残属性はカチカチなのでエーナはイラルダを蘇生。シェロさんは毒爆弾でちまちま削って、グリスはまたストームで攻めましょ。毒爆弾を投げるよ。ナイス会心、いいダメージだ。左3人の体力が不安なのでエーナはヒールアライズ。シェロさんは煙幕弾で命中率を下げて、グリスは戦闘準備でバフを張り直しイラルダは帝国式剣術ゼロ使います。攻撃系下げてきたか、けどグリスの戦闘準備が入るから問題ないね。残弱点になったか、けど安全策で守護天使張ってから攻めるか。
これしろ。うめえな。 MP 減らしてくるけど防御バフつけてくれるなんて意外と優しいところあるんですね。感電が無効か、本先手取られるのはちょっと怖い。さてエイナはエイデン将来で攻めてチェロさんは猫騙しでバフ消し、グリスは魔王戦で使いたかったスローダウン、イラルダはアイテムで皆の MP を回復させます。猫騙し。後でそこ行こうよ。いくよマゲン、エイデン将来。いい火力だ。気持ちがいい。エイナは続けて将来、チェロさんはデバフ解除のためにアイテム、グリスはドーピング術式、イラルダはまあ適当に攻撃でいいか。ゆっくり差し込む。マゲン、エイデン将来。また微妙に残りやがって。スローダウンのおかげで攻撃バフが消えたね。なんでこんな強スキル使ってこなかったんでしょうね。あ、次にスクーさんの大技来るので防御と先見で回復しときます。生きてる証拠だよ。いただきます。体力少なめのチェログリスは防御してても危ないなおい。スクーさんが全属性弱点のガバ状態になりましたね。一気に攻めたいところだけど回復優先します。やればできる。いやスクーさんも回復しないでくださいよ。座ってろ。もちろん。ここに来て即死ぶっ込んできやがって。チェロさんに攻撃バフついてないからひどいダメージだなおい。倒せたけど第2形態とかないよね。パッと見スクーモノの姿は見えないけど。終わりましたね。やっと眠ったか。ああ、終わった。よな。終わったよー。長い長い世界を救う旅が。あ、第2形態とかない感じなんですね。ちょっとあっさりしすぎなんで。怖いですよ。これで、世界は元に戻るんですかね？きっと世界は少しずつ一つになって、僕たちが忘れていた知識やつながりも思い出す。まあその不足問題もなくなるし、マリンとギガルなんて区分もなくなる。とは言い切れないけど、少なくともいい方向には行くんじゃない？図書館とか幻想武器も消えるのかな。そっか、ならよかった。ロズレットに報告しに行かなきゃね。図書館の皆にも、世界は救われたって。ま、エイナを見捨てた負債と利子ぐらいは払ったと思っていいかもな。いやー働いた。はは、それなら私は負債ギリギリですかね。なら利子はこれから私とフィスに払ってもらおう。ね、フィス。ちゃっかりしてますねチェロさん。もう、悪かったと思っていますよ。旅を巻き込んだ二人には。まあこの二人に出会わなかったら石板旅に発展しなかったですし。悪いなんて思ってないよ。私たちエイナのことが好きだから。その通りだ。平気でしょ？本当に調子がいいですね。あなたたちは。でも、そうですね。帰りましょうか。私たちの、家に。あ、終わった。これにて、エナとスレディのストーリー実況は終わりですね。素敵なゲームを実況させてくれたサークルクレイジーニリン様、本当にありがとうございました。ありがとうございます。あ、おまけがあるので実況はまだ続きますよ。お久しぶりです。聞こえるか、ハト。私は、ハート。すべての悪を喰らう愛の獣。そうだ。お前の名はハートだ。自らの名前を送って忘れていただろう。私は、すべての事象を喰らい、すべての悲しみを、なくす。聞こえていないな。まあいいか。これは私のためのつぶやきだ。食べない程度に聞いてくれ。私は、しがない魔物の一人だった。たまたま、魔王とのつながりが切れて生き残ったはぐれの魔物。そんな私を引っ張って、スペードやダイヤも巻き込んで、旅をして、無邪気な際限のないハートの愛はついにこの世界を覆い尽くして魔王すら食い尽くしてしまった。でも、無垢なお前は世界が平和になってもなお世界から悲しみがなくなるように全て食べ続けて、残ったスペードとダイヤは世界のために人柱になった。でもな、今となっては随分昔の話になってしまったが、私は、ハートが好きだった。スペードとダイヤが好きだった。お前たちがいなければ私は人と話す喜びすら知らなかった。本当に、大切な私の友人だったんだよ。全部、欲しい。
ハート、お前は、本当に純粋なんだな。こんなものになって、こんな最後を迎えても、自分と世界のために、食べ続けた。お前にとって、私たちが何者だったかは今となってはわからないが、少なくとも、私は、お前と会えてよかったと思っているよ。だから、ありがとう、勇者ハート。もうお前の勇者の姿を覚えている人はいないけど、不老不死の私だけは、覚えていてあげる。お疲れ様。おやすみ、ハート。おまけ、レベル99にしました。はいじゃあ次。動画序盤に手に入れたロココの内蔵銃を使ってみます。装備すると会心率がクソ雑魚になりスキルが追加されます。早速どんな感じか実践。全体に攻撃 300% 攻撃、聞いた感じだと普通ですな。盛大なおもてなし。弱点ならいい火力出ますね。ボス戦とかで試したかったけどもうボス的存在いないという悲しみ。生き返れ生き返れ。倒したボスと再戦できる機能とか欲しかったな。あ、そうだ。マルハイソンに住んでるケセドさんですが彼はスキット全部見せてくれるだけで、ボス再戦機能とかはありませんでした。スキルを見せできたので次行きますか。はいじゃあ次。最後に信頼度の文章を見ていきます。まずは A な信頼度100ですね。記録はなくてもこの愛情は覚えている。さあ、今日もこの思いを持って生きていこう。これは A なが心機一転した時のことですかね。そんで皆で悩みを背負って皆で悩みを解決していこうっていう考えってことですかね。次はシェロ300の文章です。仲間のために弾丸は惜しまない。弾があるだけ仲間を守れるなら、弾は無限にあってもいい。一人行動が好きだったシェロさんが仲間のために銃を使うようになったのはすごい成長だと思う。あ、でも銃使わずにデバフばっか使ってたなんて言えない。次はグリス100文章。もう、隠すことは何もない。愛する仲間たちと共に、輝かしい真実を創造していこう。エーナの記憶を消したことは皆に懺悔したし、信頼できる仲間と世界を救うこともできたし輝かしい真実も作れたよね。次はイラルダ80です。メロード、ロズレット、すべての関わってきた者の思いを背負い、勇者の意味をしっかりと噛み締める。そういえば亡くなったメロードは誰かを信仰していたと思うんですけど、多分彼女は救う者を信仰していたと思うんですよ。魔王にされたスペダイヤさんとメロードさん、同じ衣装をつけていますよね。それにメロードさんと戦う前に我々の王とか言ってますし、いやでも救う者じゃなくてクローバーを信仰していたのかな。まあこの二人のどっちかを信仰していたとは思うんですよ。次は100の文章です。絶望の中で見た勇者の背中に、少しばかりは追いつけたらしい。勇者を一行という響きにも慣れてきたものだ。グリスと似たようなこと言っちゃうけど世界を分断したクローバーやハートを倒した時点で、普通にイラルダたちも勇者だと思うんですよ。あとご一行じゃなくて勇者への強心者ご一行ですよ。さてこれでおまけは終わりです。ここまで見てくれた皆さん本当にありがとうございました。終わり閉廷以上